白子町の皆さん、どうも三永亮太です。この度白子町ふるさと応援歌制作させていただきました。今回ですね、この白子町、のふるさと応援歌を作らせていただくにあたり、いろんな方のご意見だとか、お話を伺いながら進めていったんですけれども、もともと僕高校生の頃からサーフィンを始めて、この白子にはよく来ておりました。なので、すごく馴染みがあったんで、今回このお話をいただいた時はすごい嬉しかったのを覚えてます。で、真夏にですね、白子町いろんなところ行きまして、いろんな方にお話を聞いていく中で、いろんなキーワードが出てきたんですね。で、それをメモにしたためて、例えば元気だとか、それから青とかね、いろんな、キーワードをいただいて、で、町役場の方たちにもですね、小学校とか中学校に通っている皆さんの、白子町のイメージの言葉を書き出してもらって、それをすべて、詰め込んで作った作品となってます。で、やっぱり長くこの歌を語り継いでいってほしいという思いがあったので、メロディーもその今風ではなくて、色褪せないようなすごくなんか懐かしいメロディーにしようということで今回作らせていただきました。本当はね、このふるさと応援歌をですね、皆さんの前でご披露したかったんですけれども、この新型コロナウイルスの状況でなかなか皆さんとお会いできず、今回このような形で、お届けすることになりました。とにかくですね、この歌を通して、その白子、皆さんが住むこの白子の心地よさ、僕は白子町のちょうどいいっていうところがね、ちょうどこうなんかこう、いい感じが大好きなんですけれども、白子町を良さを改めてこの歌を聴いて感じていただけたら嬉しいなというふうに思っております。また状況がですね、落ち着いて良くなったら、皆さんと一緒にこの歌を歌える日を楽しみにしてますし、もうすでにこの歌をね、練習し始めてくれていたことも聞きました。なので皆さんとまた歌える日までこの歌をですね、忘れないでいてください。それでは聴いてください。三永亮太で白子町ふるさと応援歌。歩くはぜ道に響く笑い声、香る潮風が僕らを包むよ。穏やかな縄木には白子桜の花びら舞う。たおやかに流れゆく時の向こうには、遥かな海と空の色、青い大地のその中で、ほら人が人を思い合い、未来へつなぐ大きな誇り、ぬくもりを胸に抱いて、元気がこだまするこの街で、ちゃんとばがちゃんは今日も笑っている。父ちゃんも母がちゃんも生き生きとしている。あの虹を追いかけて、大きな背中とかけてゆく。明るい空、日は落ちて、うちに帰ろうか。手を伸ばせば届きそうな星を眺めて数えてる。この子
心地よさは何だろうな。未来へつなぐ小さな光、幸せを胸に抱いて、波の音が今日も子守唄。セミの声と昇る朝日、朝もやかき分けて、癒しの街宝探し、いつまでもいつまでも、遥かな海と空の色、青い大地のその中で、ほら人が人を思い合い、未来へつなぐ大きな誇り、ぬくもりを胸に抱いて、元気がこだまする白子町。